どうも、こんばんは、NM です。今回は東京グールリインボーク、大感謝チケットのガチャ、今回も100年引いていくんですけども、今2周年で登場した有馬貴章と金木健がですね、再登場して、こちらも感謝チケの方で引けるようです。引いてない方はね、ぜひこの機会に引いて、ぜひともこの2人のね、最強っぷりを味わってみてください。で、今回スペシャルガチャではなくてフェスの方を100連していきたいと思います。前配信ね、生放送の時には120連か30連40連50連ぐらいしたんですけど、まだまだあと3、4体ぐらいかなでコンプできるんですけど、したいですね、感謝チケットで。では行きましょう。ヨモさんでしょ、カグネさん、カグネ出したヨモさんと、グーラモンと、あとイリミさんかぐらいかな。この3人だと思うんだが、他にいたかな。クローナ出たし、松前出たし、多分この3人だと思うんだけどな。さあ、1枚捜査官入ってるが、なるほど、フェスではないと。プレミアムのアキラですね。おっと、これもしかしてボックスがいっぱいになるパーティーンかもしれない。さあ、SR、まあ、サクサク引いていこう。今のところ1日で20枚配られてるのかな。なんで5日経てばまた100連がいけるっていう、もうすごいガシャ引き放題な感じなんですけど。さあ、30連目、捜査官か。まあ、グールの方であってほしいんだが、マドさんですね。お、いいね、マド親子。プレミアムの方も使っていきたいが、あんまり需要があるとは思え、まあ思い出のためにちょっと残しておくっていうのもありだが、あんまり。おっと、グルだよ。さあ、ヨモさんあたりが使いたいんだが、ヨモさんあたりが使いたいぞ、俺は。来い。お、暴走メンターのハイスですね。こいつ、フェスゲンで何番目ぐらいに登場したんだろうか。リニューアル後2番目ぐらいかな。最初リゼ？ん？最初暴走メンターだったかな。1番目か2番目ぐらいだったと思うんですけど、当時はかなり盛り上がりましたね。僕だけでしょうか。当時はかなり盛り上がったと思うんです、このかっこいい暴走メンターのイラスト。さあ、グールですよ。おいおいおい、暴走メンターの話してたら暴走メンターまた来たんだけど、2連続かよ。どんだけくんねんっつって。 SSR は入ってない。さあ、ちょっとボックス整理ですね。あ、今こうやって金木剣をね、集めて100体ぐらい集めたろうかなと思ってるんですけど、まあボックスがこんな感じでパンパンになるんで、拡張しつつってところですね。これ集めれるだけ集めたいですね。まさかゲーム、このアプリでここまで行くとはなんか思ってなかったんだよな、賞味。思ってなかったところはある。まさか見れるとは。あれなのかな、最初からこの対のイラスト、なんて言うんだろう、この格蛇フルタと十字架カニキは今こう対になってるじゃないですか、イラスト的に。デュエマでいうゴッドリンクみたいな感じになってると思うんですけど、最初からこういうつもりで出すんだったのかな。だとしたらスペシャルで、2周年の時みたいに、出すつもりだったのかもしれませんが、まあそれはそれで引いてみたかったですね。確定枠あるせい、なんかその出た時の盛り上がりが自分の中では薄いんですけど。おっと全然来ないんだが。そういや、教文のガシャチケ受け取ってないから、まあまた受け取って。おっと、 SSR 入ってるよ。頼む、2枚引き最近してないね。2枚入って、4枚ぐらい入っててくれてもいいんだよ。さあ、捜査官か。熟練で 100% になってない捜査官いたかな、フェスゲンで。あんま覚えてないが、有馬ぐらいか。あ、鋳造ね。フェスゲンですらないと。はい、ということで、今回は大感謝チケット、なんでこれ1枚、あ、今回の占領戦か。大感謝チケットのフェスゲン100連でしたね。
まあこの石で弾ける方は多分こっちね、今復刻してる2周年のやつ、え7、あれスペシャルなのになんかステップ7まであるんですが、ステップ7は2周、どちらかが確定ですね。でステップ5でも確定か、これもしかして。あ、ステップ5では確定ではないね。ステップ3でも確定ではない。ステップ7で確定、あれこんな感じだったっけ2周年って。覚えてないんだけど、あ、2周年ってちょっと渋い感じだったのかな確か。まあ、この2人、本当、インボケ1のぶっ壊れキャラクターなんで、まあ、これぐらいの価値はあっても、もうもっともっと渋くてもいいとは思うんだけど、まあ、かなり、弾きやすいキャラだったんじゃないかなと、弾きやすいガシャだったんじゃないかなと思います。はい。というわけで、お疲れ様でした。また、次回の実況動画でお会いしましょう。